いよいよ10月20日に発売が決定したインテル第13世代ラプターレイク CPU。 正式発表時にアメリカでの販売価格が発表されました。ほぼ現行世代の12世代と変わらない価格設定となっています。では日本価格もそうなるんでしょうか。まあ簡単に言えばそんなことあるわけないんです。理由は簡単、円安です。ってことで今回はインテル第13世代の日本での販売価格をサクッと予想していこうと思います。では早速始めていきましょう。今回の予想の根拠をご紹介していきます。まずは12世代11世代が発売された時の為替状況と米ドル価格から日本価格に変換した時のドル円価格を算出すると次のようになります。2021年11月に発売が開始された第12世代、その時の為替は1ドル115円前後でした。そして 12900K が米ドル価格599ドルに対して日本価格が79800円、なので1ドル133円換算。ミドル帯の 12600K が299ドルに対して39000円で1ドル130円換算となっていました。輸送費や代理店手数料など為替価格に対して15円前後上乗せしているわけです。ただこの日本価格相当曰く付きで、どうやら価格設定に関してメーカー側から相当強い要望があったようです。なぜか答えは簡単で、 AMD の Zen 3 Ryzen 5000シリーズに対抗するため価格面でも優位に立つための措置だったみたい。なぜそんなことが言えるのかといえば、第11世代の価格設定を見ればなんとなくでも理解できるんではないでしょうか。2021年3月に発売された第11世代の時の為替は1ドル106円前後でした。今考えると相当恵まれていましたね。なんだか涙が出てきそう。そして 11900K の米ドル価格539ドルに対して日本価格は77800円、ミドル帯の 11600K が262ドルに対して37800円と、どちらも1ドル144円換算となっていました。要するに輸送費や代理店手数料などとして為替価格に対して38円も乗っていたわけです。単純に12世代と11世代の差は23円にもなります。逆になぜこんな強気な価格設定が出せたのかといえば、単純にシェアを持っていたからではないでしょうか。では今回の13世代ラプターレイクの価格予想をしていきましょう。12世代のエントリー帯のぶっ壊れコスパによってある程度のシェアを奪還したインテルはもちろん強気な価格設定にしてくるでしょう。これにはもう一つ理由があり、今年第2四半期に発表した途中決算の内容が思わしくなく、株価が急激に下がり早急な利益回復を求められているからです。そう、大事なのは売上額ではなく利益回復になります。第12世代のエントリー帯は利益は置いておいて、売上額とシェア奪還のために本当におかしいくらいの爆安価格でした。薄利多売にも限界はありますし、そもそも売れば売るだけ赤字であった可能性すらあります。売上ではなく利益回復のためには為替の利潤は大切です。では1ドル何円ぐらいになるんでしょうか。ちなみにこの動画を制作している時の為替は1ドル 144.51 円です。ややこしいので145円としておきましょう。第12世代の時のように輸送費手数料含めてプラス15円っていうのはさすがにもう望めないでしょう。というか現在の為替に15円プラスしたとしても160円になりますが、とはいえ第11世代の時のようにプラス38円も乗せることは非現実的です。145円プラス38円は183円にもなるわけですから。とはいえこのドル円見たことあるような。 AMD の新型 AM5 ソケットを搭載した X670K マザボがだいたい1ドル180円換算でした。とすると可能性はなくはないかもしれません。とはいえ利益回復するためには少なくとも数は売れなくてはいけないわけです。そう、バランスが良さそうなのは為替プラス20円程度、そう1ドル165円程度と考えます。ということは13900K 599ドルが98800円程度、13700K 419ドルが日本価格69000円程度、13600K 329ドル日本価格が54200円程度と予想します。 AMD の Zen 4の発売時点での価格がハイエンド7950X が117800円、 7900X が92500円、 7700X が66800円、 7600X が49900円なので、ハイエンド帯はインテルに価格的部がありますが、ミドル帯は AMD に部があると言えます。果たして実際の販売価格はどうなるんでしょうか。2週間後が非常に楽しみです。バイナラー。本日もご視聴ありがとうございました。今回からね、字幕テロップをやめてみて字幕を用意しました。テキスト必要な方は字幕をオンにして見ていただければと思います。まあ果たしてどうなるのかね、ちょっと実験的な感じです。